江口病院介護支援専門員の橋本香織です。こちらの病院で働く今回の主人公橋本さんは若い介護支援専門員。北陵高校で介護を学び、3年前までこちらの病棟で介護福祉士としてお仕事をされていました。ケアマネージャーとも呼ばれる介護支援専門員は、介護の仕事において一つの到達点ともいえる資格です。利用者と介護を行う側の間に立って、介護のプランを立てたり各所との調整をしたりと、事務的な役割も担います。最初は仕事の内容の変化に戸惑うこともたくさんありましたが、少しずつ慣れてきました。ケアマネージャーの仕事は、利用者、家族との信頼関係が必要不可欠な仕事だと思っています。調子はどうですか？リハビリはしてます？リハビリやってるね。やってる。利用者から見た橋本さんの仕事ぶり、いかがでしょうか？あの方は若いのですごいよ。まあ、よう言ったやってくれてますよ、本当に。まあ、こういうこともよろしくお願いしたいですよ。信頼関係がちゃんとできてる。あ、橋本さん、この後は？今から主治医、看護師、在宅スタッフとカンファレンスを行います。カンファレンスとは、さまざまな職種の人が集まり、利用者の状態の変化やサービスの内容について協議する大事な会議のこと。こうして医療と介護の連携をしっかりとることで、退院後に在宅療養する方への介護プランがよりスムーズに作れるんだそうです。さて橋本さん、ご出身の学校などでは、後輩たちがこれから介護の道に進もうと頑張っています。先輩からのエールをお願いします。利用者様の笑顔、感謝の言葉、自分の支援によって元気になった姿を見るときにはとても嬉しく感じます。たくさんのことにチャレンジでき、ステップアップできる仕事だと思っています。皆さんも目標に向かって頑張ってください。利用者の快適な生活を願って、利用者と介護現場をしなやかにつなぐ橋本さん、その姿はこれから介護職を目指すみんなの励みになるはず。私にとって介護とは、利用者、家族の思いをつなげる仕事です。